ようこそ弱肉強食の生徒会長選挙へ。はいどうも皆さんこんにちは、ぬちです。ということで皆様お待たせいたしました、鬼滅の刃第2期遊郭編だきの声優予想まとめということで、本日はですねランキング形式で5人発表していこうと思うんですけども、僕はですねなんと赤座の声優を当てているということでですね、自信満々に今回もね予想していこうかななんて思うんですけども、まああくまでね参考意見にしていただけたらなと思います。では早速いきましょう。第5位は釘宮理恵。いいじゃん、どうせ知ったところで止めることなんてできねえわよ。はい、ということでね、この方が演じたキャラはですね銀魂の神楽だったりとか、最近で言うと呪術廻戦のね西宮なんかをね演じております。ということで僕がこの声優さんを選んだ理由はですね、この悪役らしさっていうのと、その裏に隠れているロリっぽさっていうのを演技できるのは釘宮さんしかいないよねっていうことで、永遠の消防隊のまさにハウメアなんかを想像して予想しました。またですね、まあ僕は個人的に釘宮さんが大好きだということで、ランキングに無理やり入れさせていただきました。ということでね、第5位なんですけども、まあ当たるといいですね。ということでね、第4位早速いっちゃいましょうかね。第4位は、日笠陽子。わかるわかる。PK 楽しいもんね。ゲームだもの、GGO だもの。楽しんで何が悪い。はい、ということでね、この方が演じたキャラはですね軽音の秋山美代だったり、進撃の巨人なんかも出ていてね、フリーダなんかを演じております。ということでですね、僕が選んだ理由はですね、このやっぱ地声から伝わるセクシーらしさっていうのと、なんかこう上から目線のド S 感っていうのがまさになんか抱きっぽいよねっていう感じで、まああるんじゃないかなと思っております。あとはですね、まあ個人的にまあ好きだなっていう感じであるんですけど、もうさっきからなんか個人のランキングなんで仕方ないんですけど、まあ僕が好きな声優さんだということで来てほしいななんてね、思っておりますけども、皆さんはどうでしょうか、あると思いますか。ん?あるって言ってくださいね。はい、ということでね、3位行きましょう。第3位は、水木奈々。いつもナルト君を追いかけて、ナルト君に追いつきたくて。はい、ということでね、この方が演じたキャラはですね、ナルトのヒューガ・ヒナタだったりとか、ワンピースなんかも出ていてね、和の国編の小紫なんかを演じております。はい、ということでね、僕が選んだ理由なんですけども、このいい意味で伝わる昭和らしさというか、なんかまさにもう鬼滅の刃の世界にぴったしな声なんじゃないかなということで選ばせていただきました。もうすでにね、鬼滅の刃のキャラで演じていてもおかしくないような声質というか、なんか本当にいい感じの大正らしさというか、なんか昭和らしさというか、そういうような声質を持っている声優さんなんじゃないかなと思って選ばせていただきました。皆様どう思いますでしょうか?はい、ということで続いて第2位行きましょうか。第2位は、林原めぐみ。綾波レイなら、そうするの。昔踊りやってたんだってね。先生に聞いたの。はい、ということでですね、この方が演じたキャラはですね、コナンの灰原哀だったりとか、エヴァンゲリオンの綾波レイなんかを演じております。大物声優さんでございます。はい、僕がこの声優さんを第2位に選んだ理由はですね、このちょっと物寂しい感じというか、だけどなんかセクシーだよねっていうのが、すごくダキにぴったしなんじゃないかなと思っております。またですね、アニメでダキの過去編なんかもね、やると思うんですけども、まあダキのね、過去を知ってる方だったら、この寂しさっていう言葉でね、伝わるかなと思うんですけども、この感じがね、なんかちょっとまさにダキにぴったしだよねっていう感じですね。はい、ということで皆様はどう思いますでしょうか?ということで、第1位、いっちゃいましょう。第1位は、沢城みゆき。ようこそ、弱肉強食の生徒会長選挙へ。弱肉強食を断りとして、美しく循環する閉じた世界。はい、ということでですね、この方が演じたキャラはですね、ルパン三世のミネ・フジコだったり、ハンター×ハンターのクラピカなんかを演じております。でね、
僕が選んだ理由なんですけども、もうこれにはもう圧倒的なね理由があってですね、僕は声優予想ランキングを、作るにあたってですね、こういろんな声優さんのキャラの声を聞いて、あ、これいいなって思ったやつを点数化してランキングにしてるんですよ。なんですけども、この沢城さんはですね、もう聞いた瞬間にダキが思い浮かんでしまうほどダキだったんですよ。もうかなりの大物声優さんだし、ダキのイメージにぴったしな声質を持っている声優さんなんじゃないかなと思っています。まあね、沢城さんは結構僕の視聴者の中でも予想している方が多かった声優さんなので、皆さんも結構沢城みゆきさんなんかはね推してるというか、まあなんかダキの声優にぴったしだと思ってる方が多いんじゃないでしょうか。ということで、第1位は沢城みゆきさんでした。はい、ということで皆さんの予想している声優さんはこのランキングにいたでしょうか。この声優さんめっちゃダキにぴったしだよねとか、この声優さんよくないっていうコメントがありましたら、ぜひぜひコメント欄によろしくお願いします。ということで皆さん、次回はなんと牛太郎の声優予想をやっていこうかなと思います。ぜひぜひ、牛太郎の声優予想なんかもね、今回のコメント欄に書いてくれると嬉しいです。読もうと思います。ということで、この動画が良かったよという方は高評価、そしてチャンネル登録、コメント、ぜひぜひよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイ。はい、ということでね、ちょっと関係ない雑談なんですけども、皆さん、進撃の巨人最終回読みましたでしょうか？僕はですね、進撃の巨人の最終回はね、動画にしようか迷っていたんですけども、結局ね、動画にできなかったということで、ちょっとここでね、お話ししようかななんてね、思うんですけども、進撃の巨人最終回、ものすごく良かったです。もう結論が違ってものすごく良かったということで、まあね、どれぐらいの方が読んでいて、どれぐらいの方が読んでいないのかちょっとわかんないんですけども、まあね、進撃らしい終わり方というか、もうあの終わり方は本当好きな終わり方だったので、ものすごく感動しました。だし、もう本当に伊佐山はじめ先生は天才だなと、本当にね、その衝撃を受けるような最終回というか、良かったなと本当に心から思えるそういう作品でした。僕がですね、もう読んできた漫画の中でもこんなにいい終わり方ってあったかなっていうぐらい本当にいい終わり方だったし、最初から最後まで見ると本当にあ、こんなにすごくいいまとめ方をしたんだなっていう、そんな素晴らしい作品だったので、歴代読んだ漫画の中でもトップというか、もう本当に鬼滅よりもちょっと終わり方は良かったなって正直は思いましたね。完結の仕方は鬼滅よりはちょっと上手かったなっていう感じですね。ということでね、進撃の巨人まだ読んだことないよっていう方はね、ぜひぜひ読んでほしいかななんてね思いますね。今年のね、冬アニメから、進撃の巨人ファイナルシーズンの後半もやるよということで、アニメの方も楽しみですね。ということでね、ちょっと進撃の巨人最終回について語りたかったので語りました。